皆さんおはようございます。今日は2022年1月9日日曜日です。今私はこれカンパチの高井戸の辺にいるんですけど、今日はですね、鳴らし運転の時も行ったんですけど、カンパチから246を通ってずっと西に行こうと思います。はい、それでは行ってみましょう。今朝の7時ごろ出てきたんですけど、今もう8時で結構もう交通量多くなってますね。はい、で以前鳴らし運転やってた時と違うのはですね、まず回転数の縛りがないっていう、当然なんですけど、それとあと今日はですね、前回原付通行禁止は通れないと思ってたんで、カンパチのアンダーパスとか全部避けてきたんですけど、それ通れるって分かったんで、今日は伊予木トンネルとか全部通ってきたんで、めちゃめちゃスムーズですね。都内抜けるのにすごい時間短縮できますよ。で、朝出てくる時はね、めっちゃ寒かったんですよ。今日日中は10度超えるっていうんですけど、朝は多分0度か下手すると氷点下だったと思いますね。今だいぶこう日が差してきてね、暖かくなってきたんですけど、で私基本的に電熱関係全部ないんで未導入なんでですね、あれですよ、冬装備としては暖かくないけど凍えないっていうのがコンセプトになってますね。だからこのハンドルカバーね、ハンドルカバーがあれば手は凍えないですし、あと上下も、ジャケットとパンツもね、一応防寒のきっちりしたものをつけてますんで、暖かいものといえば唯一、カイロですね。使い捨てカイロのみになります。日が出て暖かくなってきた。そろそろ246に入りますね。じゃあ都内であんまりうだうだ喋っててもあれなんで、また先、この先ちょっとポイントポイントで撮影してみたいと思います。はい、246に入りました。こっから西へ西へと行きますよ。今日は快晴です。これ多摩川かな。はい、こっから川崎ですね。神奈川県に入ります。すごいトレイル車で走ってますね。これシートないからオールスタンディングってことになりますけど、すごい強者の人がいますよ。どこのトレイルモデルかな。ちょっとわかんないな、あんまり詳しくないんで、わかる人教えてくださいって感じですけど。はい、横浜に入りました。これ週末に降った雪がまだだいぶ残ってますね。特に日陰はまだね、路面にも残ってると思うんで気をつけていきたいと思います。はい、ここから上りですね。そろそろ秦野の辺ですかね。
246でここね山越えするっていうのは初めてですね。さあ125デュークでビシビシ登っていけるんでしょうか。まあ今日はあのもう鳴らし運転じゃないんでね、ガンガン回転上げていけるんでそれは問題ないと思いますけどね。おお、富士山見えますか。トンネル越えたらいきなり富士山が見えますね。アクションカムでも見えるかな、どうでしょう。肉眼ではかなりでかく見えますよ。はい、御殿場に近づいてだんだん富士山も大きく見えるようになってきましたよ。松田駅の近くですか、ここは。あれ、上に見えんのは東名高速ですかね。結局この246っていうのはなんかこう谷合いをこう縫って走るような道ってことなんですかね。箱根と違ってね、あの1号線は箱根越えになるんですけど、箱根越えとはまた違う感じで、そんなにきつい登りじゃないですね。まあ登りですけど、こういう道もあるってことですよね。ああ、静岡入りました。ここから小山町ですね。さあ御殿場に向かってまた登っていくんですかね。寒くなってきた。富士山です。この角度の富士山も珍しい感じがすんな。あんま見たことないですね。ということで登りがきつくなってきたんで、ちょっとトップギアじゃ辛いもんがありますね。5速に落としました。まあ登らないこともないとは思うんですけど、だいぶスピードが落ちちゃうんで、とりあえず4速ですね。もう4速だったらもうぐいぐい加速しますよ。全然問題ないですね。はい、御殿場に入りました。見てください、この富士山。雪がね、下の方までかぶってますね。寒かったですからね、年末年始。なかなかいいですね。この246を通るルートもなかなかいいですよね。はい、ナビがですね、246からそれるように指示してきましたんで、これなんか県道ですかね。多分富士宮の方に行く道だと思うんですけど、富士山ですね。富士山を見ながらしばらく行くことになるんでしょうか。はい、富士山の絶景ですね。今日天気いいし、今ちょっとゲリラライブやったんですけど、ここからまだ先に行きます。ちょっと初めてダートっぽいとこ走るんですけど、怖いですね、やっぱね。砂利です。あー、怖いな、やっぱダートはね。今日ほんと暖かくなってよかったですよ。朝だいぶ寒かったんでどうなるかと思ったんですけどね。結構交通量が多いな。
こっから裾野市ですね。もう本当に富士山の裾野ですよ、文字通りね。なんかどんどん富士山の方行っちゃうんですけど、この道で本当に大丈夫なんでしょうか。結構雪残ってるんでね、まあ凍ってはないと思うんですけど、気をつけていきたいですね。わあ雪だ。御殿場方面路面って凍結チェーン必要ってちょっとまずくないですか、それ大丈夫なのかな。まあ御殿場方面じゃないからね、今から行くのは。富士サファリパークですね。あ、今音外れてたかな。道が悪いですね。